予感化した思い出の壁別れの場所に下の咲いて数日も経ったら忘れると思った後を引くなんて全然ねそう描いてあった会いたい二度と会えない同じ街いても異国ほど彼方涙にしないで明日を登った誰かの人なのに心に不意に割り込む笑顔消したくて M ラインミュージック、お相手は宮本かりんと竹内あかりです。 M ラインミュージックはオフィシャルファンクラブ M ラインクラブを中心としたメンバーの音楽活動にフォーカスを当ててお送りしていく番組です。今回はこの2人でお届けしていきます。 M ラインミュージック、今回も盛りだくさんの内容でお届けしていきます。今回は竹内あかりちゃんがスタジオ初登場です。お願いします。よろしくお願いします。お邪魔します。いや、やっとですか。いや、いつやっとだね。いつ来てくれんだろうと思ってたんですけど、うん、やっと来てくれて、いや、まんまと花粉の時期に呼ばれるとは思わなかったね。そうですね。ひどく鼻声ですけどね、花粉症の時期で、うん、まあちょっとね、あの私も花粉症なので、うん、まあ、お互いちょっと花粉症コンビということで。そうだね、私はもう今年からさ、うん、本当に、うん、あの症状がひどくなって、うん、鼻声までプラスされた。今までは鼻声にはなんなかったの？なったことなかったの、うんうん、かゆいとか、うん、ちょっとくしゃみ止まらないとかだったのに、うん、こんなになるんだと思ってもうびっくり。いや、だから、うん、あの初 MC の感想は花粉症だったっていう、うん、いや本当にこれ大丈夫かな。もう歴史に残る、うん、思い出に残る第1回目になりました、はい、よかったです。もうすでに今日の感想は、うん、もう分かった、うん、分かった、うん、鼻声だけど頑張りましたとか最後も言うたぶん。しかももう最初からカメラこっち見てくださいってすごい言われてるのに、え、こっちですか、うん、もうね、頭も回らないのよ。そう、私も鼻が詰まってると、そう、説明したし、あのね、ディレクションしてくださってる方も説明、うん、2回ぐらいして、そう、ちゃんと分かってたつもりだったんだけど、あれ最初真ん中だっけと思ったら全然違った、ね。まあ、こんな感じでね、はい、楽しくやっていけたらいいなと思います、はい、頑張ります。まずは M ラインスペシャル2024 Many Well Wishes から宮本かりん、稲葉真中、朝倉キキがパフォーマンスした禁断少女をご覧ください。風っぽくて体がだるい、ほっぺたもほてれてるみたい、だけど体温昨日となんら変わらない。動きもするし、スマホも映っても震えてる。君からの既読がつかなくて切ない。 I love you 嬉しくないね、 I bet you いないで、 I said too much、 これが噂
識なんてしてないはずよ。一時の気の迷いだわ。無視しちゃえば全て丸く収まるかも。Oh baby、 あることが君のタイプで、私より女子力でかいで、シャカしてるつもりならこれ以上やめて。I love you、 曖昧な I hate you 口ぶり。 I say too much、 これがよくせる変わんない顔。 禁断症状、 Yeah yeah yeah、 素直になれない恋愛のギャルで、君のことで溢れてるの。禁断症状なんて、うざい恋は辛い。この熱はきっと心の奥蝕んでいる。好きなのよ恋の運命、誰も予想なんてできないもの。禁断症状、 Yeah yeah yeah、 素直になれない。この病は君と君だけしか治せないのよ。こちらはジュースジュースの楽曲なんですけれども、はい、うん、この曲結構キーが高い、うん、難しいよね。そう、なんか難易度がすごい高くて、ね、あ、しかもあの乾燥系のなんか行ったり来たり裏声とするパートとか、うん、あのいつもなんだろう、避けて通ってたというか、私じゃない方が歌ってくださってたんですけど、ちょっと今回は担当させてもらうことになりまして、うん、恐れおののきながらなんか歌ってたし、うん、まあでもやっぱり、うん、あの時よりも可愛いよねって言ってもらえるくらい可愛くなんか行きたいなということで、うん、すごいね、張り切ってなんかパフォーマンスしてて張り切ってたよね、めっちゃすごい張り切っててなんか自分も今ここに座って自分を見て、うん、何あの張り切り具合ぐらい、うん、結構ね、なんかパワフルそう、怖くんなになって、カリンのパワフルが見えて、そう、私は嬉しくなった。よかったです、カリンが頑張ってると思って、ね、なんか結構Mラインのなんか衣装もみんなバラバラだから、うん、それぞれのなんか色ですごいこう固まってる感じがいいなっていうのもあるし、うん、まあ、それがやっぱグループとの違いというか、そうだね、うん、それぞれの良さがなんか出てる禁断症状になったんじゃないかなって、はい、思うんですけれども、素敵でした。あの先日ね、うん、Mラインスペシャルのコンサートあって、またね、はい、竹内あかりちゃんが出演してくれたわけなんですけど、はい、どうですか、Mラインのコンサートまたやって、でもなんかこう、うん、なんだろうな、今まではこうそれこそもうアンジュルムだったアンジュルムのライブ、うん、ハロープロジェクトのライブとかあったけど、うんうん、こんななんか他のファンの方とかと全然違うグループのね、うんうん、ファンの方とかと一緒になって
こうライブを1個作り上げるっていうのが、うん、なかなか珍しかったから、うん、すごいなんか面白かった、はい、もう4月はね青森、はい、福島とライブハウスのコンサートなんですけど、うん、このセットリスト決めてる時に、はい、もうねスマイレージスペシャルにしたいよねって話になったいやなんか怒られないかなってぐらい、うん、多いもう本当に多分もともとスマイレージが好きだったよっていう方で、うん、青森だったり福島に住んでらっしゃる方は絶対に来た方がいいっていうぐらい、うん、そうだねもうそんなにってね、うん、私ですらちょっと思い出さないとみたいな曲があったりそうとかもするので、うん、そこはちょっと楽しみにしてて、うん欲しいなと思います、うん、いやそういうとこもね M ラインの良さなので、うん、ぜひぜひ今後もね竹内、はい、あかりちゃんも一緒に頑張って M ライン盛り上げていきましょう、はい、これは尾形梨沙です。私からお知らせがあります、6月19日に私尾形梨沙のオリジナルファーストアルバムを発売することが決定しました。タイトルはモンタージュです。収録内容など詳しいことについてはまた後ほどお知らせさせていただくんですけれども、今絶賛、レコーディングだったりの真っ最中で本当に、皆さんにお届けできるのが楽しみだなという感じです。ぜひね期待して待っていただければというふうに思いますので、発売日まで応援していただければと思います。よろしくお願いします。続いて M ラインスペシャル2024メニーウェルウィッシーズから私宮本かりんのサードシングル通常版 C のアディショナルトラックに収録されている楽曲ソリストダンスをご覧いただきます。はい、いやもうこの曲は、うん、ものすごく、うん、なんか楽しいって言ってもらえる曲で、楽しいそう一緒になんか、うん、フフーとかなんか、うん、おーいおーいとか、うん、やれるとあと LOVE も言えるっていうのが、うん、もうザのやつだよ。そうそうそうもうあの全部詰めザのやつだよね。カーリューもあるしずっとかやってたりね。そうそう、ね、なので、まあうん、ぜひぜひねあの知らない方でもついてこられるように、うん、一応先導してるので私がなんか振り付けとかね、はいはいはい、ぜひぜひねなんか楽しんでもらえればいいなと思いますし、うん、この曲は実は5月22日に発売される宮本かりんセカンドアルバムスパンコールに収録されるので、いや本当にもっともっとたくさんの方に広まっていってほしいなと思ってますね、うん、はい、で私もね今ね先に映像をねちょっと見させてもらったんですけど、うん、もうやっぱあのライブでやる、うん、この曲が、うん、もうなんかあのその見てるファンの皆さんも楽しそうなのが、うん、後頭部だけでも伝わってくる。わかるわかる。なんか揺れてる感じで。そう、そう後ろ姿だけでも、うん、あもうめっちゃこの曲待ってたんだろうなみたいな、うん、すごい伝わってくるから、うん、すごい今見てても楽しかったです。いやもうぜひぜひそんなところにも注目してご覧ください。はい、どうぞ。ソリストダンスみんな盛り上がっていきましょう。人生は毒だ。
日々は緩やかに流されて見失ってくアイデンティティ、この星で生きてくには生真面目があだになることも多々あるけど、みんながどうだからとか妥協は癖になるよ。ソリストダンスをほら踊んないと Tonight、 ひらりダンスダンス、わがままステップダンスダンス、気ままにか誰かに合わせる、私はもういない、そしてダンスダンス、自由自在ダイダン、飛び出す舞台、そう人生は独壇場、自信も保証もないんだけど、夢のようなあらすじを今は描いてみるよ。引き止めく優しい声、受け止めて手を離して、ソリストダンサーは強気じゃないとオーナー、ひらりダンスダンス、うららたたダンスダンス、スノボリピーアドリブマジリーの絵になるパンチライ、そしてダンダン二つとない、マイスタンス手に入れたなら、もう私の独壇場、オンオンオン、マッチョ、誰にでも伝わっちゃうようなベタな演出はいや、スタンディングオベーションもらえなくてもいい、ひとりダンスダンス、ありのままダンスダンス、思うまま最後の時まで踊り明かしたい、そしてダンス自由自在ダイダン、飛び出す舞台、そう人生は独壇場、オンオンオン、ラスト、おやつタイムです。今回は里山里海ムーブメントが提唱するイベント、カーボンニュートラルを考える2024にて販売される深く味わえ丸ごとさつま揚げカレーを用意していただきました。イエーイ。深く味わえ丸ごとさつま揚げカレー、薩摩半島南薩摩市で水揚げされた深海魚を使用したさつま揚げ入りのカレー、程よい辛さの中に旨味がぎゅっと詰まった本格カレーと、ふんわりとしたさつま揚げの食感が癖になります。パッケージのイラストには魚の日応援隊の6人が登場。いやもうここまでいい匂いがしてるんですけれど、ね、うん、はいはいはい、でもパッケージも可愛くて、サイ今回はこちらのパッケージ、中辛と辛口の2種類ありまして、うん、川村愛乃ちゃん、小田さくらちゃん、工藤ゆめちゃん、八木しおりちゃん、島倉梨花ちゃん、久保田奈々美ちゃんの6名が魚の日応援隊っていうのをねやってるみたいで、その6人のイラストが入っております。可愛い感じに仕上がっております。私が食べるのは中辛、私が食べるのは中辛ということで、じゃあ、うん、食べたいと思います。行ってみよう。
私、うん、なんかドンってさつま揚げが入ってると思ってなくて、ね、すごいよね。大きくさつま揚げが入ってるので、うん、まあ、ちょっとご飯と一緒にいただきたいと思います。どうぞ。いただきます。どう？うん、お味の方はめっちゃ美味しい。ほんと？へえ。うん、私カレーの具で、うん、このなかまぼこみたいな、なんていうの、魚の、うん、なんかシーフードのカレーってあんま食べないんですよ私、うん、だけど美味しい。へー。なんかもともとはなんか深海魚で廃棄されてた魚たちが使われてるって書いてあるけど、なんで今まで廃棄してたんだろうみたいな、そんなにぐらいめっちゃ美味しいです。高エビ漁の際に一緒に取れた深海魚、うん、そう、これまでね廃棄されてたやつ、今回は赤カサゴと、うん、スミクイウオが入ってるみたいです。普段食べてる、うん、そういうこう練り物のものとかよりも、うん、ふわっとしてる結構。へえ。ふわふわで、すごくない？美味しいと思って。だってさ、うん、これ電子レンジでできるんでしょ。え、そんな、なんかそれなのにそんなさ、クオリティ高いんだね。え、めちゃめちゃクオリティが高くて、ぜひぜひ3月30日、31日、幕張メッセ国際展示場で開催されるカーボンニュートラルを考える2024で購入できるので、はい、会場でぜひお買い求めください。食べてみてね。美味しいよ。最後はこちらをご覧ください。よーい、スタート。かなり緊張して、ね、うん、こんなに緊張するとは思っていなかったんですけど、うんうんうん、まあ、ワンオンワン自体初めてなので、はい、私もです、ね、うん、なんかどうやって撮ってるんだろうって不思議に思っていたんですけれども、うんうんうん、本当に今まさに歌っていますっていう、その別撮りとかではないので、そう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 、結構ライブ感があるっていうか、なんかファンの人が目の前にいる時と同じような感覚で、うん、すごい緊張しちゃったんですけど、はい、でも新鮮で楽しかったですね。新鮮だね。もうなんかその恋はマグネットって結構なんだろうな、こうしっとりな曲じゃないですか、もともとだからライブとかでも結構緊張感が走るというか、あ、ね、うん、あ、マグネットだマグネットだってなるんですよ、ね、きっかけをあげたのにどぎまぎと、そんな君の照れた素顔に Love Find me, find me, I need you 愛がはしゃぐふわり唇にそっと触れたい Take me, take me, I want you 夢が歌う君だけの世界見せて、弾ける大六感で抱きしめて。なんかさ、緊張してるって言ってたけど、それが本当に感じないぐらい大人っぽい、もともと大人の歌声だったけど、うんうんうん、さらに大人の女性みたいな女性らしさが、はい、ありがとうございます。すごい出てきてね、なんかセクシーで聴いててもドキッとしちゃう感じで良かったなって思います。じゃあ私もいいですか、はい、まなかちゃんはもう本当に何だろう、やっぱり可愛くてすごいふわふわみたいな声でもあるし、まなかちゃん自体もね、はい、そんな感じなんですけどでも本当に本当に芯がある声って思ってて、ずっとね、うん、で、なんだけどもこういうしっとりな曲になると、うん、すっごい大人っぽくもできて、それがすっごい羨ましいのと、やっぱり声の伸びとか、うん、なんだろうな、こういう
マイクとか通して聞いてもすごい、なんだろう、通って聞こえるのが私はすごい羨ましいなってずっと思って。へー、嬉しい。なんかカミングアウトずっと余ってる。だからやっぱどっちもこう使いこなせるのがすごいなって思う。嬉しいです。まだまだ頑張り、ね、今週もまだまだね、はい、ね、そうだ ね、 ね、またさらに歌もね、表現力も磨いていけたらなと思います。M9 ミュージックお別れの時間となりました。無事、はい、初 MC が終わるんですけれども、はい、どうですか、やっぱり鼻はかゆいですか。いや、もうずっとここはムズムズしながら乗り切りました。よかったです。もう恥ずかしいね、せっかく初めて出たのにさ、うん、ね、こんな声になっていやでもね、そんな竹内あかりちゃんも可愛いよということでねここでお知らせに行きたいと思います。はい、M9 スペシャル2024メニーウェルウィッシーズが開催中です、うん、次回は4月6日青森公演、そして4月7日福島公演になります。はい、竹内あかりちゃんと私、はい、宮本かりん、尾形りさちゃん、そしてゲストに夏焼みやび先輩が出演されるということで、はい、あのスマイレージスペシャルになってますね、ぜひぜひ来てください。そして私宮本かりんの春ツアー、宮本かりんライブ2024ハローブランニューミーリターンズが開催中です。そしてそして5月22日に宮本かりんセカンドアルバム、うん、スパンコールが発売になります。イエーイ、嬉しい。ということでリリースイベントもね、各地で開催される予定ですので、うん、ぜひぜひ詳しい情報は公式のホームページをチェックしてください、はい、そして3月30日、31日に幕張メッセにてカーボンニュートラルを考える2024 by 里山里見ムーブメントが開催されます。こちらもぜひ来てください。よろしくお願いします。 お願いします。ここで私たちが所属しているファンクラブからお知らせです。オフィシャルファンクラブ M ラインクラブでは会員を募集しています。会員の皆様にはチケット先行受付など様々な特典をご用意していますので、この番組をご覧の皆さんもぜひご入会ください。 M ラインミュージックは毎週金曜日に更新します。話してほしいトークテーマ、私たちに関するコメントなども募集しておりますので、ぜひコメント欄にご記入ください。そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。今回の M ラインミュージック、お相手は宮本かりんと竹内あかりでした。さようなら。今回の M ラインミュージックいかがでしたか。次回も盛りだくさんの内容でお届けしてまいりますのでお楽しみに。ナレーションは田崎朝日でした。またお会いしましょう。